アクション。ポチちゃん、風邪か？元気だよ。急にくしゃみ出ちゃった。誰かがポチちゃんの噂でもしてたんちゃうか？そうなのかな。誰かがひとりちゃん、のこと嘲笑ってるのかしらね。嘲笑う？しゃっくり出たら嘲笑われてるって言うじゃない。初めて聞いたで。なんか急に寒気が。田舎から野菜が送られてくるぞ。どういう意味じゃ。いててて、急に頭も。力士が捻挫したでござる。ポチちゃん、関係ないやん。吐き気もしてきた。上場企業の株が暴落したよね。病院行け。体が痛い。どこかで何かが起こった。まさにポチちゃんに起きてんねん。大丈夫か？五感が研ぎ澄まされている。ポチちゃんが覚醒した。